え、母が階段から落ちたんですか？仕事が終わった直後に受け取った突然の知らせの電話。私は急いで病院に駆けつけると、病室へ急いだ。時刻は19時を過ぎている。看護師さんに教えてもらった部屋に入ると、母が足に包帯をぐるぐる巻いた状態でベッドに寝ていた。私の名前は沙織。32歳で小学生の娘2人を育てている。夫は高校教師で、私はスーパーでパートとして働いている。今日は仕事が終わるなり職場に連絡があって急いで病院に駆けつけた。実家で暮らしている私の母が転倒して救急車で運ばれたというのだった。階段から落ちた際に足を骨折してしまったらしい。幸い命には別状はなかったようだ。沙織、ごめんなさいね、心配をかけて。病室に飛び込んできた私に向かって母はすまなそうに声をかけた。とにかく無事でよかった。だけど階段から落ちるなんて。ぼーっとしていたの？お医者さんはなんて？私が心配して話を聞いていると、あれ？お姉ちゃん来てたの？来るの早っ。爆速じゃん。空気の読めない無神経な声が鳴り響いた。振り返ると病院の入り口にジャージでサンダル履き、ボサボサ頭のだらしない感じの女性が立っている。しおり、あんたね、今までどこに行っていたのよ。お母さんが階段から落ちた時、家に誰もいなくて、たまたま回覧板を持ってきた町内会長さんが救急に連絡してくれたっていう話じゃないの。私がそう問いかけると、何を怒ってんのよ。お母さんは無事だったんだからいいんじゃない？彼氏に呼ばれて近くの公園に行ってたの。彼女はそう言うと、買ってきた缶ビールを病室の中でぐいぐい飲み始めるのだった。この女性は私の実の妹。名前はしおり。年齢は28歳なのだが、未だに自立せずに母と一緒に暮らして親のすねをかじっている。いわゆるニートなのだ。彼女は中学生の時から声優を目指していたのだが、専門学校に入学したもののオーディションは落選ばかり。そのうち夢を諦めたのか、飽きてしまったのか、就職もせずにアルバイトを転々として3年ほど前に突然実家に帰ってきて両親と同居し始めた。こんなだらしがない妹なのだが、両親は30を過ぎるまでに自立してくれたらいいと面倒を見ていたのだ。私の父はある企業の役員で、小さい頃から仕事で忙しく家庭を顧みる余裕がなかった。そのため妹がこんなぐうだらに育ってしまったことに責任を感じていたらしい。そんなこともあってあまり強く妹を叱ったりしないのだった。そんな両親の気持ちなどつゆ知らず、妹は図に乗って朝から晩までパソコンにかじりついてゲームやネットサーフィンをしていた。そんなこんなで妹は両親と一緒に暮らしていたのだけど、2年ほど前から困ったことが起こった。それは当時まだ62歳だった父が若年性の認知症になってしまったのだ。しかも病はどんどん進行し、最初は物忘れ程度だったのだが、だんだんと感情のコントロールができなくなり、ついには徘徊するようにまでなってしまった。そんな父を母は一生懸命に看病していたのだが、ゲームにしか興味がない妹は全く協力しようとしなかった。ある日、私が実家を訪ねた時のこと。あれ？お父さんはどこ行ったの？玄関のドアが開きっぱなしになってるわよ。私が尋ねると、妹はテレビゲームをしながら、お父さんならさっき玄関から出て行ったよ。そう答えた。え？妹の言葉にぎょっとした。父は認知症を患っているのだ。ふらふらと外に出て行ってしまわないように、戸締まりはいつも気にしていた。それが今日は鍵がかかっていなかったので、外に出てしまったのだ。あんたなんで止めないの？父さんは認知症なのよ。外で交通事故にでもあったらどうすんのよ。
私が叱り飛ばすと、今いいとこだったのに、お姉ちゃんが怒鳴るからゲームでミスしちゃったじゃない。最高スコア更新だったのに、どうしてくれんのよ。妹は私のせいでゲームでミスしたと逆ギレする始末。実の親の命が危ないかもしれないのに、なんてやつなんだ。もういいわよ。あんたなんか知らない。妹と話していても拉致が開かないと判断した私は、そう言い捨てると急いで外に飛び出したのだった。その後、父はなかなか見つからず、買い物から帰ってきた母も合流して捜索した。そして警察にも必死に探してもらって、10kmほど離れた公園のベンチにぼーっと座っているところを保護されたのだった。こんな遠くまで歩いて行ってしまうとは驚くばかりだったが、途中で交通事故に遭わなかっただけでも不幸中の幸いと、私は胸をなで下ろした。現場に駆けつけた母は、保護された父の顔を見ると安心したのか、その場でワンワン泣いて崩れ落ちた。それなのに妹のしおりと言ったら、父が見つかったと連絡しても迎えにも来ないし、自宅に帰ってきても一言も声をかけないのだ。そしてそれから1年ぐらい経つと、父の病は悪化し亡くなってしまった。母は大層悲しんで何も手につかない感じだったので、私がいろいろと葬式の準備を手伝ったのだが、妹は「ごめんお姉ちゃん、実は私ネットで知り合った彼氏と明日から旅行に行くことになったんだよね」そんなことを言い出したのだ。明日？父さんの葬式はどうするのよ。私が言うと、だから旅行に行くから参列できないの。妹は悪びれた様子もなくそう言った。あんたふざけんじゃないわよ。実の親の葬式に出ない子供がどこにいるって言うのよ。私はそう言って怒ったが、何怒ってんのよ。もしはお母さんなんだし、娘も2人いるんだから、姉だけ出ておけば十分でしょ。それにお父さん、最後は認知症で私のこと娘だって分かってなかったじゃん。今さら葬式に出たって意味ないよ。ひどいことを言う。この親不孝者、もう帰ってこなくていいわ。私はそう言って妹を家から追い出してしまった。父の葬式の準備で目が回るほど忙しいのに、自分のことばかり言っている妹に構ってる暇などない。それに父が亡くなって昇進中の母にこんな常識外れの妹の相手をさせたくなかった。結局妹は体調不良のため欠席ということにして、私と母は父の葬儀を無事に終わらせた。そして父の葬式が終わって1週間後、妹は旅行から帰ってきて、また何事もなかったかのように母と一緒に暮らし始めたのだ。私は葬式に参列しなかった上に、平気な顔をしている妹に嫌気がさして、母に同居しないことを勧めた。けれども母は父が亡くなってからというもの、本当に気落ちしてしまっていて、誰でもいいからそばにいてほしいと、妹との同居をだらだらと続けることになってしまったのだ。私はそんな母と妹の2人暮らしが心配でたまらなかった。ニートである妹は絶対に家事なんかしないし、昇進の母は家事を満足にこなせないくらいに弱っていたのだ。そこで私は仕事が休みの日には孫の顔を見せに行くという口実を作って、実家で母と妹がちゃんと暮らせているかチェックしに行くようになった。あんたね、朝から晩まで家にいるんだから草むしりくらいしなさいよ。母さんが腰が痛くてできないことくらい知ってるでしょ。私がそう言うと、何よ、お姉ちゃんは気が短いわね。そんなに気になるんだったらお姉ちゃんが草むしりすれば。相変わらず妹はゲームをしながら私に盾ついてくる。なんですって。こんなやりとりが延々と続き、実家に帰るたびに姉妹喧嘩が絶えなかった。そんなこんなで今まで母の様子を心配しつつも、妹と母の2人暮らしを見守っていたのだが、
そんな中起こったのが今日の階段からの転落事件だった。母は持病もあるし、体があまり強くなかったので貧血でも起こしたのかもしれない。私はそう思っていた。だけど真実はそうではなかったのである。ただこの時の私には気がつかなかった。その後、母の骨折の治療は進み、家に帰れるくらいまで回復したのだが、足に後遺症が残り、歩行の介助が必要だということが分かった。あの妹では介助なんて絶対に無理だろう。仕方がないので、ヘルパーさんが見つかるまで私は実家に毎日通うことにしたのだった。夫も私がパートを休職することを認めてくれて、話はスムーズにまとまった。それなのに、人がどれだけ考えて母のために実家に来ているかを汲み取ることができない妹は、お姉ちゃんも毎日実家に来るなんて結構暇人なんだね。そんなことを言って私の感情を逆なでするのだった。そんな日が続く中、我が家の夕食で夫に妹の愚痴を聞いてもらっていた時のこと。そういえばお父さんのためにお前の実家に監視カメラつけたけど、あれ今でもついてるのかな。夫はそう言った。ああ、そういえばカメラつけてたよね。すっかり忘れてた。実は認知症を患っていた父が妹の不注意で外に出て迷子になった件の後、私の夫が父のために監視カメラをつけてくれたのだった。監視カメラは玄関と階段から廊下にかけての2カ所に設置してあり、父が亡くなった時からその存在をすっかり忘れていた。もしかしたらお前の母さんが落下した時の映像が映っているかもしれないぞ。お母さんは落ちた時に頭を打って記憶がないんだろ。踏み外したのか貧血か、映像を見てはっきりさせといた方がいいんじゃないかな。そういう夫の言葉に納得した私は早速翌日、実家の監視カメラを取り外して確認してみたのだが、そこにはとんでもない映像が映っていたのだ。それから数週間後、私は今日も母の介助のために実家に通っている。母さん、なんか顔色が悪いんじゃない？私がそう尋ねると、母は、そうね、最近なんだか食事も美味しくないのよね。貧血かしらね。そういう。私が母と話していると、妹が横から口を挟んできて、はい、これおやつ。丸い屋でアンパン買ってきちゃった。お母さんが元気ないから何か食べれるものを見つけてあげようと思って。大きなアンパンを母に差し出すと、妹はそんな風に調子のいいことを言っている。妹は今まで全く家事を手伝ってこなかったのに、それがここ最近食事を作ったりおやつを用意したりと、母のことを何かと気にするようになっていたのだ。どういう風の吹き回しだろう。だけどその日の夕方、事件が起こった。母の容体が急変して倒れてしまったのだ。私は慌てて救急車を呼び、母を病院に運んでもらった。母は衰弱して人工呼吸器が必要な状況であり、予断を許さない状況。面会謝絶となってしまった。だけど私はある考えがあり、こっそり夜になるまで待って病室に忍び込んだ。夫にナースステーションで看護師さんを引き止めてもらい、その間に病室の扉の間をすり抜けたのだった。暗い病室の中で待っていると、午前2時くらいだろうか、扉がすっと開いて一人の人物が入ってくる。その人は足音を押さえて母の寝ているベッドに近づいていく。何をしているのだろう。こんな時間に面会謝絶の病人がいる部屋に入ってくるなんて。その人物はそろりそろりと母の方に近づくと、しばらく経っていたが、手を母の口元の方にやった。やめなさい、しおり。私は物陰から身を乗り出すと、母の人工呼吸器を取ろうとしている妹の手を取り押さえた。ね、お姉ちゃん、どうしてここに？彼女は慌てて声を上げる。
あんたが来るって分かってたからよ。電気お願いします。私がそう言うと、病室の電気がいきなりついた。おまわりさん、こちらです。この女性が患者の人工呼吸器を勝手に取り外そうとしていたんです。そう言って病室に医者と警察官が乗り込んできた。実は私は妹が今日母の人工呼吸器を取ろうとすることを予想していて、犯行現場を取り押さえるために準備していたのだった。何よ、たちが悪いな。人工呼吸器ってどうなってるのかなって疑問に思って触ってみただけじゃない。妹はそう言って平気な顔でごまかそうとしている。しかしそんな言い訳では誰も騙されない。お話は警察署にてお伺いします。お姉さんのお話では不審な行動は今日だけではないようですね。自宅に設置してある監視カメラにあなたがお母さんを突き飛ばすところが映っていたということです。監視カメラ？何言ってんのよ。何かの間違いよ。私がそんなことするわけないじゃない。なんとか言ってよ、お姉ちゃん。妹はそう言って泣きわめいているが、警察も医者も私たち家族も誰も容赦はせず、彼女を取り囲んで捕まえてしまった。その後、妹は警察で事情聴取を受け、全てを告白した。まず母が最初に階段から落ちた事件について。私が夫から言われて確認したビデオには、妹が母を階段から突き落とすところが映っていた。妹は父が迷子になった後に設置された監視カメラのことは知らなかったのだ。そして体の弱い母を階段から突き落として亡き者にしようと計画を立てていたらしい。ところが母は階段から落ちたものの骨折しただけで命に別状はなかった。そこで妹は母にとどめを刺そうとしたのだが、ちょうどその時回覧板を持ってきた町内会長さんがインターホンを鳴らしたので、慌てて逃げたのだった。最初の計画がうまくいかなかったので、妹は次の計画を立てた。今度は毒殺しようと食事やおやつに遅効性の毒を仕込んで母の体を弱らせたのだ。そして弱った母が重篤になり病院に担ぎ込まれたのだが、すぐには亡くならなかったので、しびれを切らして人工呼吸器を取り外そうとしたのだった。どうしてそんなことをと私は思ったが、妹は声優の専門学校に通っていた時にホストに通い始めて、相当の金額の借金を背負ってしまっていたらしい。最初は水商売なんかをして費用を稼いでいたらしいのだが、だんだんと首が回らなくなり、闇金にも手を出してしまっていたそうだ。それからはサラ金5社くらいを掛け持って借りては返すの繰り返しだったらしい。幸い趣味のゲームをプレイしている動画をインターネットに上げたところ人気が出てお金が稼げるようになったのだが、高額の借金の前ではスズメの涙だった。そして今年に入ってついに首が回らなくなり、借金取りに追われた彼女は自分の母親に手をかけて遺産や保険金を手に入れようと企んだのだった。きっかけは父の亡くなった後の家族会議で、私が亡くなった時は保険金が入るようになっているから、それからお母さんが貯めている貯金が3000万円ありますからね。もしものことがあった時のために母は私たちにそう教えてくれていたのだった。妹はその話をしっかり覚えていて犯行を計画したのだ。妹の動機の卑劣さに私は言葉が出なかった。それから妹は警察に逮捕され、今は刑務所の中で生活している。家族の縁を切ってしまったので、刑務所から出てきても今後会うことはないだろう。その後、私は夫と相談して家を購入し、今は母を引き取って同居を始めた。妹の件は母にとってもショックだったようだが、孫との暮らしがそんな母に光を与えてくれている。小学生の娘2人はおばあちゃんが大好きで
学校から帰ってくると母は引っ張りだこだ。それに今年の冬には私に第三子も生まれる予定なので、我が家はますます賑やかになる。気落ちして病弱になっていた母が元気になり、私たち一家は今とても幸せだ。